お久しぶりです。西川です。今日は錦鯉の紅白二次選別の様子を10分間でお伝えします。今日は鳥取県米子市の江原養魚場さんにお邪魔しています。江原養魚場さんには約1ヶ月前に紅白の一次選別の様子を取材させていただきました。そして今日は二次選別です。動画の途中に一次選別の時と二次選別の時の比較動画がありますので、約1ヶ月の変化の過程がはっきりとわかると思います。1ヶ月前の一次選別の動画をまだ見てないという人は、説明欄にリンクを貼っておきますので、ぜひご覧ください。それでは早速、鳥取県米子市江原養魚場さんの錦鯉紅白の二次選別の様子をご覧いただきます。どうぞ。じゃあ江原さん、おはようございます。おはようございます。今日は紅白の二次選別、はい、取材させてもらいますけど、はい、どんな感じですか？どんな感じでしょう。大きさはまあまあできてるかなと思ってます。はい、ちょっと白っぽいのが多いかな。白っぽいのが多い。まあやってみて。そうですね。はい。大きさ的にはこれもう8センチぐらいいってますかも。小さいもんでもね。この池はだいたい何匹入ってる池なんですか？ここはですね、だいたい1200匹。だいたい1200匹です。なるほどね。まあ1200匹はしっかりそうですね。はい。さっきおっしゃったように少し色飛びがちょっと多いですね。昨日同じ稚魚池で、選別した時は、こんなことなかったんですよね。なのでこの間の一次選別した池と別の池に持っていけるんです、この鯉は。その時の池が合ってなかったのかな。なかなか難しいですね。難しいですね。江原さん、お疲れ様でした。お疲れ様でした。紅白の二次選別が一応終わりまして、この間、一次選別の時に最後に、この子いいんじゃないかっていうのがいましたよね。あれが今日の選別で、無事、いましたね。どれですかね、これ。ちょっとあっちへ移してもらえます？確かに確かに。これだ、これだ。これですね。はい。まだ紅は明るいですけど。ちょっと薄いですけど。こうしてみると、ちょっとおどめの方が重たい感じではありますね。そうですね。で、一次選別の時に、前半が僕好きだったんです。ちょっと丸点っぽくて。で、2段目はちょっとこう変化があって、で、ただそのおどめのところどうかなと思ってまして、まあちょっとサイズが大きくなるにつれて白地がちょっと出てきてくれたらなぁと淡い願いをしてたんですが、ちょっと重たいですね。白地が出てくれば綺麗だなぁと思うんですけど。まあ目立つ鯉ではありますよね。はい。でもこれ以上にいい鯉がいましたね。いましたかね。いましたよ。早速それをちょっと見ていきましょう。お願いします。この鯉は顔とおどめが非常に綺麗な鯉だと思います。で、3段か4段かの模様で、その2段目に変化があるところが非常にポイントになって僕は好きです。2歳立て3歳立てしていって、60センチ前後ぐらいで開花してくれたら嬉しいです。もう1匹の鯉は、肩口にある白地とその後ろの稲妻的な模様が非常にポイントになっていると思います。
で全体的にちょっと白地が少ないように見えるんですけど、オドメがこう白地で終わったりしてるんで、全体的なバランスはいいんじゃないかなと思ってます。あとはまあ親のいい遺伝子を受け継いで幅のある鯉になってくれたら魅力的な鯉になってくれるんじゃないかなと期待しています。今度は江原社長に2本取ってもらいますんで、社長ちょっとお願いします。どれか。そうですね。じゃあ、これとこれにします。はいはい。今日の国賞です。このまま仕上げて、東京か若鯉でぜひ使ってみたいです。この紅白は、縦鯉には、ドンピシャだと思います。できたら3歳までにして、一段と輝くところを皆さんに見ていただきたいです。ありがとうございます。今度は取ると思います。今、江原養魚場のお二人に鯉を選んで解説をしてもらったんですけど。すいません、西川さん。はいはいはい。ちょっといいですか？はい。勉強のために、よかったら西川さん、これっていうのがもしいれば、作っていただいて、ちょっと解説いただけたらな、勉強になるんですけど、どうでしょう？ありがとうございます。ちょっとでもそれ恥ずかしいんですけど。いや、僕もっと恥ずかしいんで、もう。じゃあ、ちょっとせっかくの機会ですから。はい。できればお願いしたいです。ああ、いい、そんな。もうお二人が選ばれてるんでね。そうですね。じゃあ、ちょっとお言葉に甘えて、勉強って言われるとちょっとね、勉強です。あれなんですけど、ちょっとまあ好きな鯉ね。はい。私が好きな鯉は、どれだろう。どれだろうかな。これか。これが好きだな。これと、はい。あ、これか。これだな。これ。まあ、好きな鯉をね、選ばせていただくということで。僭越ながらちょっと選ばせていただいたのは、私はこの2本が好きですね。そうですね。この鯉は、江原さんの親鯉、85センチくらいあるということで、となると、縦鯉として、75センチ以上にしてみたいという、夢がね、ちょっと出てきますよね。それで巻きも浅いし、中盤のあたりでこう白地の変化を感じるような鯉をちょっと選んでみました。あと気になるのが2段目の紅がパラパラとしとるけん、今後ね、皮質がこう固まってきて稲妻模様になったら模様でも見せるような鯉になるんじゃないかと思います。あとね、背びれに日が上がっとらんのがちょっと上品な感じがするんで、これもわし好きですね。2匹目ですけど、これはね、左右非対称の模様が特徴じゃ思いますよ。ちょっとね、右のエラのひ模様が重たいんで、ここがもう少しね、すっきりすりゃ印象がだいぶ変わると思いますよ。体のね、右側の模様がちょっと少ない感じがするんですけど、これもね、大きくなれば大きくなるほど白地を見せる鯉いうか長所になる思うんですよね。口紅がついてるけん、これは愛嬌ですね。人様の鯉をね、こうやって批評させていただいてね、非常にちょっと恐縮しておりますんで、ここら辺で勘弁してください。ありがとうございました。はい、どうでした？一次選別の時と二次選別の時、鯉の雰囲気が全然違うでしょ？一次選別の時にのも取ったあの鯉、二次選別になったら白地がはっきりしてなかなか鯉らしゅうなってきたと思うんですけど、かえって欠点が目立ってきましたね。やっぱりちょっとオドメにひ模様が多すぎて重たい感じ、それから
背びれの親骨にも黄色が昇ってましたね。当然一次選別の時にもはっきり分かってはいるんですけど、こうして二次選別になっていよいよ鯉らしくなってきたら、ある程度見切りをつけていったり、鯉の使い道っていうのを予想できるようになってきます。反対にこの二次選別でピックアップした6匹、これはね、一次選別の時ではあまり目立たなかったんですよね。埋もれていたいう感じでしょうか。こういうことから錦鯉の選別ではそれぞれの段階で異なった基準と感覚を使って選別を進めとるいうのが感じてもらえたんじゃないかな思います。特に一次選別はまだようわからんけどとりあえず取っとくいうのがこれなんですよね。あと江原さんもおっしゃってましたけど、今日の紅白は基盤が飛んでしもうて白んぼになったりガラガラになった鯉が多かったですよね。同じ親から出て同じタイミングで選別して池へ戻しても、その池ごとの環境や他のようわからん要素によってようなったり悪うなったりする、これが錦鯉によくあることなんですよ。しかもね、なんかようわからんけど鯉ができたわいうのはほとんどのうて、なんでかわからんけどこがんことになってしもうたいうことの方がほとんどですよね。鯉は高い言うてん人もおってんだけど、ああいう手間とかロスがね、鯉を作るおりゃね、あるんですよ。こちらの江原養魚場さんでは、千代池に9月まで入れて飼われるそうです。そして9月にはハウス池に上げてくるそうなんですけど、その9月下旬までにあと2回選別されるそうなんで、もしチャンスがあればまたお伺いして、鯉の変化っていうのを皆さんにお伝えしたいと思っています。このチャンネルでは錦鯉修行苦節23年のわし西川が錦鯉生産現場の職人としての切り口で美しい日本文化錦鯉の世界を世界中に発信しています。この動画が面白いためになったと思ったら、ぜひチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。それでは。